どうも、小池でーす。撤回、うん、どうしました急に。撤回なんですけど、 CP さんですか。はい、はい、やっぱ世の中、いろいろ硬いものってあったわけだと思うんですよ。どんな冒頭やねそれ。いやいや、どんな導入部分だろうね。硬いものあったでしょ、じゃないですか。硬いものっていうのはいろいろ出てきたわけじゃないですか、ワンピースの世界。せんべいは硬かったかもしれんけど、うん、まあ、そういうわけ ですね。いや、俺ね、ほんまにピザポテト食って歯かけたから前歯。俺ピザポテトがこの世で一番硬いんちゃうから思ってるんですよ。そんなことはないよ、はいはい、ピザポテトみんな食えるから。あ、そう、ワンピースの世界出てほうね。そう、うん、で、最近新世界編に入って防御力というのが、まあ、すごい取り出されるようになってきたわけなんですよね。取り出されてはなくない？そう、四校勝ったとか、最近のジャンプでもあいつ勝ったとか、まあいろいろあったわけじゃないですか。ノリが軽いな。ワンピースの世界のサイファーポールっていう最強の集団もおるんやけども、はいはい、この中の一番強い奴らはサイファーポール、イージスゼロや言われとるんよ。イージスってのは盾、つまりこの盾、防御力を抑えることでこの先のワンピースが面白くなるんやな。というわけで今日は外れ会の予感しかしてないな。ワンピース界防御力最高峰ランキング今宵、ワンピースファン102,722人が決めた防御力の最高ランキングを、過去一番多いアンケート集計。いや、終わり取った、取りました。ほんま、どこで取ったんや。その前のあれ感じよというわけで、ね、早速やっていこうと思うんですけど、はい、20位、パール。鉄壁よって無敵、まあ、鉄壁言われとるからな。鉄壁のパールや、うん、どう。いや、20位がちょっと最高に盛り上がらない展開だったけど、まあまあ分からんでもない。今日の趣旨は分かりましたよ。まあほんまは20位、うん、撤回、パールなわけないやろっていう。なんで入れたんや。いや、まあ一応言ってたから、鉄壁って一応言ってたから、うん、言ったもん勝ちなんか。言ったもん勝ち。何やそれ。評価はしとこうかな。まあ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 、普通のね、イーストブルーのその雑魚快速からしたらめっちゃ傷つけられへんじゃん。そうですね、うん、続きまして、ピーカ。ちょ、ごめん、あの19位と20位の差が激しいない。ちょっとちょっとごめん、めちゃくちゃある。だってイーストブルーの言っちゃあるけど、今のね、中で言ったらもう雑魚。そうよ、新世界の七部界の部下よ、ピーカって、うん、小池さん知ってます？知ってるから。石石の実の能力で、どんな声やったっけ。ふわーふわーふわー、なんでそこなのみたいな。なんやねん、ふわーって声なんですけど、うんうん、彼、この絶望感すごかったじゃないですか。小田先生の描写力があるからこうあるけど、硬いかどうかとは違うくないですか。でも硬そうや。なんかその硬さっていうのはなんか岩の硬さみたいな感じがするよね。でかくて怖いみたいなのあるけど、硬さどうなるの。ゾロが切ったところ、豆腐のように切れたところから、うん、新世界の中でもやつは最弱。最弱なことは絶対ない、うん、ないねんけど。いや、硬さはね。20位パール、19位ピークだったら20位撤回。変わったやん、うん、撤回よ撤回。はい、18位はペコムズ。もうなんかちっちゃくなって大きくなってちっちゃくなったよな、今な。カメやねんな。まあカメの能力ってそこがやっぱ取り柄やからね。そう、うん、これのワンピースの世界ではどうやら石よりもカメの方が、うんうんうん、石が硬いっていうことで。石が硬い、うん、硬さがあるってことでね。うん、まあそういうわけないけど、まあこれもまあ分かるね。リンク族ながら、まあ他のゾーン系の能力を宿してるんで、珍しかったし。そうそうそう、全身ね、武装色で固めたベルゴさんだとか、うん、このピーカみたいに豆腐のように切られてないっていうところもかなりポイントが高いかな。ベルゴさん入ってへんってことや。入ってへんよ。あ、そうなんや。まあ、あんなもん全然やん。あんなもん全身武装色だったの。いや、もう全然入ってる。黒かっただけ。どう考えてもパールの方が下やろ。だから撤回してんよ、その発言は。あ、そういうこと。撤回で、はい、はい、続きまして第17位、はい、メリー。ちょっと待って、メリーは普通に燃えたじゃん。燃えるよ、うん、燃やしたんやから。防御力っつったら強い。いやいや、めっちゃ修理するからこそ強く見えてんねんけど、船として見たらもうちょっと弱くないです。ちゃうんすよ、小池さん。え、メリーがおらんかったらルフィたちは NS ロビーで死んでるんすよ、うん、いや、もうそれもわかんねんけど、解体屋のフランキーにボコボコに解体されてたよな。解体されても、うん、耐えとったんよ。あれはもう麦わらの一味の魂の強度なんよ。あくまでも投薬のランキングなんでね、これ。なんか10万何人に聞いてるとかね。いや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 、うん、ちょっと皆さん、メリーが来た時感動したでしょ。じゃ、感動したかのポイントじゃないですか。で、あの、うん、たくさんの船、うん、約10万隻の船を見てきたと言われる、うん、アイスバーグさんも言うてるんよ。いや、そんななんか10万とか言ってないよ。俺は今、うん、奇跡を見てる。そう、奇跡を見たね。そう、うん、限界なんか遠に超えてる船の奇跡は言うとるんよ、うんうんうん。これは奇跡というのは、うん、防御力数値のことやってんな。いや、多分ね、魂のなんか持ってるもののなんか強さ。いや、だから魂の強度よ、魂の硬さよ。テーマ変わってない。ほらな、俺ね、信念の象徴を背負ってる船が。じゃあゾロはもっと上にいるんや。じゃあ
ゾロ、うん、あいつタフなだけやから入らないんですよ。ちょこれどういう基準だよほんま。いやゾロはダメを受けてるし防御力が高いわけではない。え、でも何もなかった。いやいや、あいつタフ値が高い。タフ値分かれへん。いやいや、それヒットポイントの、まあ、もうちょっとポイントと防御力違うから。もうちょっと聞きます。あー、オッケーオッケー。じゃあ16位、はい、黒刀。ええ、あの黒いお砂糖じゃないよ。いや、それ誰も分かんねえ。黒い刀の方ね。分かんねえけど、なんと、うん、恐竜が踏んでも1ミリも曲がない、うん、まあまあそれは作中で言われてることやからな、うん、100匹の恐竜が乗っても1ミリも曲がない、うん、なんでその稲葉みたいに言うの。稲葉物置、うん、この間雪が100センチ積もっても潰れませんって言った、うんうん、見ましたそのツイートはね見ましたよ、はいはい。で、まあ、硬さこそが黒刀の特性やってことを言うてるわけで、そうそうそう、強くなるんじゃないね、硬くなるんだよね。そう、硬、うん、くなるなんですよ、うんうんうん、実際ミホークも黒刀は刃こぼれすらせえへんってことを言うとるんですよね、はいはいはい、ミホーク言うたら結構氷山切ったりだとか、うんうん、いろんなものを切ってるわけなんですけど、うん、まあ、なんとスタンピードでは隕石を切っても刃こぼれせえへんっていうのは、うん、もうこれかなり硬いんですよね、まあ、あれ飛ぶ斬撃やからな。本当の硬さとは違うんやろ。いやいや、飛ぶ斬撃の硬さも元の夜の準拠にしてるから。どこで書いてあったそんなこと。ワンピースの設定集。何ブラックあ、ごめん、あの今までレッドとかブルーとかしか出てへんと思うんだけど、グリーンとかな。出るよ、2024年。あ、あれ今だ2022年ですよ。あ、ちょっと間違えましたね。あれ、え、あ、ちょっと2022年基準のランキング発表しますね。はい、未来から来てる。というわけで第15位、はい、壁、パンクハザードの。パンクハザードの壁、30蹴ってる壁なんやけど、うんうん、あー、まあ確かに硬かったけど、え、ここに壁って、ありとあらゆる攻撃を吸収する壁なんよ、うん、パンクハザードすごいんよ。すごいけど、なんか壁って、あ、そうなの。いやいや、これもう鬼ヶ島の多分カイドウの城とかもこの技術転用されてるから。あ、そう、うん、そのための研究やったから。あ、そうなの、はい、すごい、さすが、はい、さすが研究ですね、うん、はい、ちょっと微妙な空気だからもう次行くわ、はい、14位、はい、ベッチ。お、なんでどこが兵力が違うんやな。兵力が違うなんて暴力関係ない。防御力も違うんよ、はい、もう一応彼、はい、ビッグマムの攻撃受けても、うん、城がビクともしてへん、うん、まあビクぐらいはしてるかな、うん、してると思うけどね、うんうんうん、普通に、はい、まあでも耐えとるわけやん、ビッグマムの攻撃を正面から。これはどうですか、城としての強度。14位ですかね、これね、はい、ギリギリ14位ですね、うん、まあ大体数値にすると8万2000ぐらい、それぐらいの防御力を誇ってるかなと。あります、あります。少なくとも石井忍びの10倍強いです。ピーカーよりも強い。そう、ピーカー8200やから防御力。知らんけどその数値は。はい、まあ、ルーキー1防御力を誇ってる可能性もあるんじゃないのかな。ウルージーさんよりも。ウルージーはタフなだけやから。あ、そうですか。タフ値やから、一緒にしちゃダメ、ヒットポイント防御力。そうそうそう、はい、じゃあ続きまして第13位、うん、壁、マリンホード。あ、え、え、今度マリンホードの湾内の壁、うん、9、あれはまあ強さのね、防御力という意味ではその防御するためのものなんで、ね、見て、うん、白家に殴られても大丈夫。うん、まあ、これはまあ確かに硬いな、うん、やばくない。これはいいランキング。だこれもうほんまにビクともしてへんよ。いや、すごいいいランキングだと思うんですけど、うん、2つ連続で壁出てきて、もうあと怖すぎんのよな、ほんまな。なんでよ。大丈夫ですか。ずっと壁かもしれないよ、なんか。あ、もしかしたらね、うん、あのヒグマの攻撃を耐えた机とか。ヒグマの攻撃力そんな高かったっけ。そう、シャンクスと並ぶから4攻撃実質。そんなこと言ってたらほんまこれちゃんだけやで、ほんま。第12位、鳥籠。あ、これ12位なの。そう、鳥籠って皆さん、隕石をもうこうやって玉ねぎのようにプシューンってやってるから。玉ねぎってますね。あるやん、こういう卵やろ。あ、卵のようにプシューンってやってるから。どう、卵ギロチンと同じやもん、うん、うん、逃げろ隕石だーと。で、ゾロの刀でも切れません、フジトラでも切れません。これはね、攻撃力も高いし防御力も高いっていうね。でもこれすごいんですよ、技ですね。はい、鳥籠、はい、かなり強い糸糸の実の覚醒ですね。はい、これはまあ分かります、認めますよ。続いて、はい、第11位、はい、ジェルマの科学力、科学兵士ですね、はいはい、3時も4時とかも殴ってもビクともせえへんし、外骨格。そう、あとあのクイーン百獣海賊団の幹部の攻撃すらも耐え切る。これはまあ分かるけどね。だってあの刀を折るんすよ、あの硬さ、世界一の科学力でしょ。これはなるほどなって思う。そう、うん、で、まあ、ホールケーキアイランドに判明しましたけど、ジェルマを砕こう思ったら特別な銃弾用意せないといけないんですよ、うん、だから並大抵の銃やったらあのクローン兵士すら倒せないんですよ。なるほど。もう実質ターミネーターよ、うんうん、パパパパパパパンって返してる。これも納得。壁とか来たら怖いな、これ。はい、まあ、これ防御力数値17万ありますね、うん、めっちゃ桁上って8000円ってことだな。でも次からはね、はい、もうね、桁が違うんすよ。50万数値ぐらいのものがね、はい、桁同じや。第10位、回廊石。回廊石の硬さって、うんうん、なかなか調べにくかったよ、うん、スモーカーの実手の石、確かに切れたことないなとか、
海楼石で加工して作ってるのか、硬さで言うとそんなに。実は海楼石ってダイヤのような硬さや。そうだから所詮ダイヤくらいでしょ。ダイヤモンドジョジョどのぐらいちゃう。舐めてるでしょ小池さん。え、ダイヤを見て、これ海楼石製の工場、うん、あの鳥かごの攻撃すら耐えている、うん、ワンピースの世界のダイヤは硬いですよ。誰のセリフ今の。鳥かご耐えてるからね。海軍大将フジトラの攻撃もつまり耐えれるってことですよ。かなり強い。かなり強い、はい。じゃあ第9位、はい、ダイヤモンド上手。あれみんな、うん、混ぜ物よないの所詮、この工場とか、スモーカーの実手とか、ワイパーのやつとか、はいはいはい、あの全部混ぜ物。混ぜ物結局純度が一番高いんは、うん、ダイヤモンドなんよ。でも上手腕失ってたよ。みんなのお母さんとかも持っとると思うわ。ダイヤモンド指輪とかね。腕なくなってましたけど。いやあれは上手の気合が足らんのよ。気合上手が能力を鍛えれば、うん、世界最高のダイヤモンドになれる能力なんよ。ダイヤモンドはねこの世で一番硬い鉱物って言われてますけども、そう衝撃に弱いって言うけどな。いやいや実際ミホークの斬撃も止めてるんですよね。だからジョズもまだ成長途中なんですよ。あそうですか。そうだから本来やったらこの9位を誇るぐらいのポテンシャルあるんですよね。9位を誇る、はい、本来9位なんだけど今はちょっと下だよってこと。ジョズでやったらね無理やり入った。どっちかっていうとキラキラの実がこれ9位。あーそう言ってくれたらまあ納得できるけど、うん、キラキラの実51万防御力。あそんなフリーザーに近くなってる、うん、まあそういうわけでね、はいはい、ダイヤモンドでしたわ。続きましてはいバリア。顔が腹立つわ。防御力数値、うんうん、51万1 1差ですかこれ。バリアですだからこそやね。でもバリアが俺1位ちゃうんかな思うぐらいやったよ。いえ取りかご押してるから。なるほどな。今のところ、うん、まだバリアのポテンシャルを俺ら全部見てません。なんかこれさバルトロメアのバリアって書いてあるやんか、うん、さっきもなんかジョズだったらさジョズのキラキラって書いてあるから、これだけなんかバルトロメオのバリアってちゃんと書いてくれてるから。まあ実際バルトロメオじゃなかったとしてもあのおでんの効率も止めてるし、そうセミ丸な、セミ丸、うん、そういうことを思えばこのバリアは、うん、まあ、かなり防御力としては高いんじゃないのかなと。高そうですね。そうまあ多分4個の効率とかも余裕で防げるし、うん、防げるな。そうあのキングパンチを止めてますからね。一国を滅ぼすみたいな、ね、そうですよ、うん、まあだからバスターコールぐらいまでやったら多分バリア対応可能です。なるほど。そう考えたらめっちゃ強ない。強い。結構広範囲もできるかもしらんしな。でもね、こっからはね、もう防御力数値100万なんよ。7位、キング、火の鳥の姿。キング、勝たない。まあ、勝たない。神の一族やで。まあ、これは1位言っててもおかしくないな、全然な。うん、だって、傷つかへんねんもん。キングの硬さ、びっくりしたやん、俺らも。いや、びっくりしたよ。だって、そう今までそのランキングの中でさ、ピーカとかいろいろ入ってて、黒刀とかも入ってたけど、全部ゾロが倒してたり、そうよ、ゾロが持ったりするものの上を言ってるから、まあ、すごいよね。だってさ、ピーカってさ、ゾロにさ、って切られてさ、うわーって豆腐のように半分こされたのに、キング、こんなにちっちゃいのに硬いから半分こにもされてへん。ちっちゃいとか大きいは関係ないと思うけど。で、直前にカイドウにすら傷をつけたゾロなわけじゃないですか、うん、あ、そうね、認めてたもんね。そう、だから攻撃力はマックスなわけなんですよ、うんうん、でも、キング、この火のついてる時は防御力高かった。羽すごない。羽薄いやんか。羽でもキンキンキンってはい、防御してたすごい、まあ、だから能力をね多分いい感じで誤ってるんでしょうね、うん、なるほどなるほど。第6位、はい、ビッグマン。まあまあ分かるよね。もともとカルメルのなんか写真割らんかったら傷つかへんって言われたから。そう、街を壊しても船を沈めても銃弾や砲弾を食らってもあの肉体にはかすり傷一つつかへんと。鉄の風船や言われてるんよね。あ、そうやな。アイアンバルーンやね。どう、これも納得じゃないですか。実際、うん、ビッグマムお前もうええってっていうぐらい効率耐えるやん。防御力、うん、強いんやな、うん。第5位、はい、防御力数値102万、はい、カイドウ。ビッグママより上なんだカイドウの方が。キングとかの、うんうん、その一部とかは脆い部分もあると思うよ、うん、でも結局ただの傷にしかなってへんのよ。うん、なるほど。だからカイドウは今どうやって倒すかも結局分からんし、もうだってまだまだ防御力あるんちゃうんかなと。まだあるの。だって処刑しようと思った方の歯が切れるってことはこの時点でジェルマと同じかそれ以上の防御力が絶対あるじゃないですか、うん、そうだね。そもそもギロチンの歯折れるみたいなことも言ってたから。そうそう、硬さで言ったらマジスクラインはトップの方やな。そうよ、うん、でこのカイドウという男はですね、ワノ国って何連戦してるのかと。そう、ほんまによう戦ってんだよ。もうエナツよりも連投しとるわけなんですよ。エナツはね、野球選手なんです。そう、まあ間違いなくタフさ、防御力さはもう圧倒的やなと。わかるわかる。続いて高の硬さといったらこの2人ってもう出ちゃったんだよ。そうよ。次誰おんの。まだおるんよ。誰おんの。白ひげ。えっ、ー、ちょ、白ひげさん防御力めっちゃあるイメージはないっすわ。それは俺らが知ってんのは、うん、晩年の白ひげない。晩年の白ひげを取り上げてるんじゃないですか。ちゃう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 、前世紀の白ひげを考えて見てないんで。いや見たいん。え、どこで見たの。え、2023年のワンピースよ。後編がなんか書かれるんですか、ね、そうそうそう。晩年ですらこれ顔がなくなっても動けたりとか、うん、それ防御力ないからなくなったんじゃないの。防御力なかったら顔全部いかれてるから。それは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 そう、うん、でしかもみんな知ってる、これアニメ映えたらヒゲだけになってるんよ。
これ防御力の証拠っしょ。子供たちが見る前からね、配慮してね、ちょっと顔の頭部ってちょっと残酷になっちゃうから。であの4校の黒ひげの一部の攻撃もだいぶ耐えてるんですよ、はい、うん、まあそれはやっぱりもうティーチはね言ったとその時4校でもないですし、うん、でもね、うん、白ひげの防御力一番高いところはね、はい、V がやっぱあるんですよ。 V？ そう、背中、背中一個も傷あらへんねんな。一切の逃げ傷なし。まあ逃げてないだけですから。前もめちゃめちゃ傷だらけだからね。いやいや防御力高いよ背中だけ。そういうことなんですか、うん、鍛えるんですか背中だけ。ちょっと空気怪しいな時はサインこい、サイン、サイン、宝珠アダム。忘れてたわ。もうこれは作中でもう硬いって言われてるから。これはね、もう戦争がどんだけ起ころうかってことだ、ね、そうよ、もう丈夫丈夫、何が起きても倒れねえと。何が起きても倒れねえってないの、起き上がりこぶしかよみたいな感じやけど。いや全然意味合いが違うのよな。また倒れて起き上がってくる気壊ない。ちょっとそれはないわ。どんな根っこになってんねんってなるから。木やぞと思って、はいはい、おい木言うたら斧とかで切れるんやぞみたいな。いそれはちょっと怖いですね。そう、そうでも言ったらサニー号にするために加工はされてるわけだから。それはなんか光月家みたいな特殊な技術があるんよ多分。そうですか。そう多分宝珠アダムをやる、まあ、なんか木月家みたいなやつがおるんよ。ちょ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 、あれ光月家のバッタモンみたいなやつがいるんよ。木炭家かもしれんわ。何木炭家、何でもええわ。木炭家で、まあ、これはまあもちろんサニーの、まあ、原木でもあるわけなんですけども、うん、あのジャクソンを作ったね原材料でもあるから、オールジャクソン。あジャクソン知らない？オールジャクソンって言ったら何ジャクソンって。いやいや、うん、ジャクソンは世界を取った船やからね。ジャクソンって言ったらもうマイケルしか出てけへん。もうマイケルも世界取ってるからね。確かに確かに、うんうん、マイケルも、まあ、宝珠アダムを愛したっていう話ですね。そうやね、はい、うん、で続いてじゃあいよいよ第2位。あー次行きたい。防御力ポイント1000万、レッドライン。ここで来る、うん、俺言わんかったけどこれ1位やと思ってたんですよ。我らに突き通せぬものは血に染まる蛇のみよと。それがねまだそのレッドラインのこととは明言されてないねんけど、うん、ドリーもブロギーもそう言ってたから多分レッドラインのことだろうってことやな。そう、うん、巨人族の技と言ったら、はいはい、攻撃力もえぐいんすよ。過酷とかな。そう、うん、でもそれをもってしてもレッドラインは無理や、うん、って言ってるんよ。レッドラインはね誰も切り崩せないからこその価値があって。そうよ、あのジェルマでもね登って移動するしかないみたいなんですよね。あのジェルマの科学力を持ってしても無理なんよ今言って俺が今ね。つまり、はい、レッドラインは、はい、1000万ポイントを獲得しててもおかしくないんです。防御力ポイント。なるほどね。いよいよ番外編の発表。いよいよって言わへんでね番外編のことをね。番外編、はい、ペル言うと思った。すっごい分かっちゃったけど今俺見聞色バリバリでちょっと先の未来分かってもだもんね俺。大きな敵を打ち滅ぼす者なり。バン、うん、全世界の人が死んだと思って、うんうん、でも、うん、彼は生きてたんですよ。まあいいじゃないですか生きてたんですからね。なぜ生きてたか、うん、最強のトリアからなんですよ。俺なぜ生きてたかなぜ番外に入ってるかの方が興味あるわ。これ実はペルじゃなくて時計の方が最強の盾やったんじゃないのかっていう説がありまして、うん、それ神木健二様の意見ですか。そうちょっとどっちか分かんないんで順位決めれないなと思って。だからもう番外編だと。そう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 。なるほど、ね、これどっちかによってちょっと変わってくるんです、うん、でなんか一説によるとこのクロコダイルの爆弾がよくしょぼかったんじゃないのかみたいな説もあってちょっと失敗してたんちゃうんかなみたいな。いやすごい描写やけどドーンっつって。そうまあまあねこれはすごいけど、うん、普通やったら生きられへんはずやん、はいはい、無理無理。でもこれを、まあ、生きていた、はい、これ思うとワンピース、うんまあ、爆発でなかなか死なへんっていういわゆる爆発腐敗神話を作ったという。爆発腐敗神話、うんまあ、すごい罪があるんですけど最近はその法則新世界に当てはまってないんで。ちょっとペドロさんとかね。そうそう。だからペルもちょっと一回新世界来て爆発もう一回受けてほしいんよね。そしたらあのペルの順位がちゃんと確定するから。いいなんでそんななんかパンコハザード囚われて実験するの。いやいやでも王家の敵まだまだいっぱいおるから。そうですか。そうそうビビもやばいかもしれないし。いいな早い1位ってほしいのよ。あペルの話いいですか。いいよいよ1位はポーニングイフ。主力ポイントや防御力ポイント何やっても壊れへんねんもん。レッドライン1位説ですね僕は。なんでよ。ポーネグリフは言っても加工できる人がいる以上ボレッドラインもできるよ加工ぐらい。嘘だ。できるよ。できます。じゃあ早く2を作れバンとか。そんなのいっぱいは無理だよ。1個でもいいわ作ってみる。シャンクスが多分作ったよ。はシャンクスの移動の秘密はレッドラインに穴開けてるからね秘密の。やっぱ抜き道があるの。そうなるほど。そう、うん、だから2ポーネグリフは貫通させる見たことないから。光月やったらいけんちゃう。無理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 。光月家も30センチまでしか掘れませんよっていう能力。元々この四角にした能力があるわけね絶対に。自然物でこれ自然物自然物四角にはなってないから、うん、これ自然物ね。これもあのハイパーロングストーンっていう種類の石なんやけど。じゃあロングストーン長いやん。どうやって切ってるの。じゃあハイパースクエアストーンっていう。もう言い直したよ今。言い直したよ今。はい、はい、これウルトラハイパーミラクルストーンやから。何その子供がつけそうな愛な名前。いやまあそういう感じよ。何それ総流拳って感じや。自分の歌やからそれ。はい、はい
同郷。いやでもなんかみんなの中で納得できないとかなるほどねって思ったこともあると思うんでコメント欲しいな。俺が思ってる防御力の上位のやつ入ってへんかったわ。何すか？ズニーじゃん。いやあいつ食らうよ。ジャックのやつ痛い痛い痛い早くメンチ教師痛いみたいな食うけてじゃあほんまに、うん、あいつ強いで多分。いや強いよ。防御力めっちゃあると思う。いやあいつは、うん、多分ヒットポイントが4段ぐらいあるタイプのボスなんや。で攻撃力が超高いから防御力も高いように見えるんやけど、うん、ダメージは結構入るんや。あ、そうなの。そうそう、みんなも防御力高いと思うもの教えてね。それでは See you Bye